皆さんこんにちは、タサン島です。今日は、この前作ったホワイトソースを使ってグラタンを作りたいと思います。はい。で、グラタンって言ってもいろんな具材があると思うんですけど、今日は、鶏肉、玉ねぎ、マカロニ、あとちょっと緑の野菜としてブロッコリーを使います。はい。それでは早速作ってみたいと思います。まず一番最初にやることはマカロニを茹でるためのお湯を沸かします。で、今日ちょっとグラタン作り置きも兼ねてというか、うち結構グラタンとかだと大きいグラタン皿で作るのでちょっと大きめのグラタンです。なので8人分ぐらいあるかもしれないです。なので一番大きい鍋でお湯を沸かします。急いでる場合は蓋をして、お湯を沸かしてください。そして鍋の方なんですけど、油をひいておきます。これはサラダ油でもオリーブオイルでも何でもいいです。大さじ1杯ぐらいです。まず、ホワイトグラタンってこうホワイトソースの中に具材が散っているような感じで、味のバランスとしてはホワイトソースは優しい感じで、上に乗ってるチーズはもちろん強い味で、中の具材で玉ねぎとかネギとかあるとやっぱり旨味になります。で、旨味がないとやっぱり味がしょっぱいだけだと美味しさを感じれないので、玉ねぎあと今日の具材で鶏肉ですね。鶏肉にしっかり、味をつけておこうと思います。はい、そういう意味で玉ねぎはじっくり炒めて甘さを出してあげて、玉ねぎの旨味を凝縮させていきます。ということで一番最初に玉ねぎを切っていきます。切る前に油は引いておいて、切ったらすぐに入れれるようにしておきます。今日は量もちょっと多いので2つ使います。では、玉ねぎは半分に切って、角切りにしたいので 1.5 センチ幅ぐらい。芯はついている状態です。斜めに入れます。で、あんまりこっちの方までグリグリやっちゃうとボロボロになっちゃうので、半分ぐらいのところまでいけば大丈夫です。はい、で包丁はまっすぐ入れるよりも少し斜めにすると、ばらけにくくなります。で同じく 1.5 センチ幅ぐらいに切って、で今ここまでしか横を入れなかったので、もう一度最後の方まで。でここになってくるとちょっと切りにくくなってくるので、横に倒して1.5 センチ幅にと一緒ですね。1.5で、この芯のとこだけ残すようにします。そうすると、ここのとこしか残ってないんですけど、あとは全部こう角切りになっている状態です。では切ったらどんどんフライパンに入れて炒めていきます。今お湯がちょうど沸いたので、もうマカロニは茹でていきたいと思います。で、今日はマカロニ何でもいいです。くるんとなっているタイプでもいいし、ペンネみたいなやつでもいいし、今日これまたコストコで買ってきたやつで、ちょっと形としてはこういう感じで、あんまり関係ない早茹でタイプでもいいし、何でもいいと思います。これ11分茹で時間なので、これでどのくらいあるかな、300ぐらいあるかな。約 300g あるので全部茹でたいと思います。で、今日8人分という大きな単位なので、
4人分ぐらいで作る人は半分の150。まあでも具材なのでもう好きなものを好きなだけ入れてください。で塩 1% の塩です。で、これは飲めるぐらいの飲んでお吸い物みたいな感じで美味しいなって思うくらいの塩分があれば大丈夫です。ここはこれ濃すぎちゃうと結構重たくなっちゃうので 1% ぐらいがちょうどいいと思います。はい、ちょっと薄いのもうちょっと。そしたらこれを茹でるんですけど11分なので、普通にパスタとして食べる分には、11分、または10分とかで揚げてソースに絡めて仕上げるんですけど、今日はグラタンということなので、オーバーボイルします。プラス早茹でタイプのものだったらプラス 2,3 分で、普通に茹でるタイプの、パスタマカロニであればプラス5分ぐらいの感じでちょっと柔らかく茹でてあげる。そうすると、ホワイトソースのクリーミーなこの滑らかなホワイトソースによくなじむような、口に入れた時になんかとろっとするような感じの食感になるので、私はグラタンの時はいつもちょっと長めに茹でています。では11分だから16分入れたらすぐにくっついてしまうのですぐにかき混ぜて、でなるべく早く沸騰まで持っていってあげます。沸騰したら火加減なんですけども、ボッコボコに沸いている状態だとやっぱりちょっと強すぎて、なんでダメかというとボコボコに沸騰しているとすごく早く蒸発して塩分が濃くなったり、あとやっぱりパスタに対しての水分が結構大切で、水分が少なすぎるとやっぱり火が入っていかないし、あとネチネチとした感じになったりとか、周りだけ火が入ってるんだけど中が硬かったりとか、そういう感じになってしまうので、沸いているんだけどもポコポコ沸いている状態、こんな感じのポコポコ沸いてる感じで、11分のパスタの16分茹でます。きっちりしたパスタじゃないので、時計で確認したり、私は今ここにはないんですけどガスの給湯器の時間だったり、炊飯器の時間だったり、そういうのを見てあんまりこのざっくりでいい場合はあまりストップウォッチを使わないようにしています。でも心配な人はストップウォッチ使ってください。はい、では玉ねぎの続きをで玉ねぎは今もう1個目に入ってるので火をつけておいて一つまみの塩をしておきます。はい、でこの一つまみの塩のおかげで水分が出てくれるので焦げにくくなるのと、水分が抜けてくれるので旨味が出てきます。続きを切っていきます。今弱火でずっとついたままだったんですけど、全部切り終わったら強火にして、音がしてくるまでは強火でフライパンの温度を上げてあげます。はい、今ジューっていう音がしてきたので、ちょっと音がするくらいまでの弱火、弱火から中火の間だと思うんですけど、音がするくらいの弱火でじっくり炒めていきます。はい、玉ねぎを炒めている間に、鶏肉を準備します。今日はもも肉を2枚使います。でその他に胸肉でもいいですし、あとそうですね、ささみとかでもいいのでお好きな部位で使ってください。量もお肉がいっぱいで海苔ちょっとがいいとか、いろいろ多分好みがあると思うので好きなように量もしてください。で今日は、鶏もも肉を2枚
使います。ではいつものようにお肉の水分を切っていきます。でついでにこのタッパーも拭いてしまって、切ったお肉を入れたいと思います。グラタンの中のお肉なので、一口ちょっと一口大より少し小さいぐらいかな。この油は嫌いな人は捨ててください。気にならなければ油も筋も使ってもいいと思いますし、私は筋はそんなに気にならないです。油は今のは脂身だけだったので捨てました。でお肉切りながら鍋の方も時々見ながら状態を確認して、でたまに玉ねぎの方混ぜてください。玉ねぎの水分がまだあるうちはこういうジューという音ですね。だんだん火が強すぎたりしていて、水分が蒸発してくるとパチパチっていう音に変わるので、音も聞きつつ鍋の中の状態をよくチェックして、水分が飛びすぎないくらいの弱火で炒めていきます。結構小さめですね。やっぱりマカロニとか他の具材と口に入る回数が多い方がやっぱり鶏肉の旨味がしっかり一口一口に行き渡るので、鶏肉はちょっと小さめにしています。はい、で玉ねぎの方少し透明になって、透明になって、表面にちょっと水分がじわっとにじんでいるような状態です。はい、ここまで来たら鶏肉を入れていきます。玉ねぎを一旦取り出してお肉だけを焼くっていう方法もいいかもしれないんですけど、グラタンに入る鶏肉って私は柔らかい方が美味しいなって思うので、そこまで鶏肉を焼き付けて焼くってことはしなくていいんじゃないかなと思っています。なので今日は塩コショウしたお肉を直接玉ねぎの中で炒めていきたいと思います。この塩コショウは割としっかりめ 1% ぐらいあっていいと思うので、ちょっとグラム分かんなくなっちゃったんですけども、しっかりめに塩しておきます。胡椒は好みです。しっかり、揉み込んでこのフライパンに入れていきます。肉が入ったのでフライパンは強火にします。で玉ねぎとよく混ぜながらしっかりフライパンの温度が温まったら中火くらいで、ちょうど火が入るくらいまではこのまま炒めていきます。そしてこっちのパスタの方なんですけども、少しちょっとやっぱり煮詰まってきて、ちょっと煮詰まっちゃったかなって思ってるんですけど、ちょっと煮詰まりすぎてしまったのでお湯少し足します。ずっと煮てるので煮詰まるは煮詰まるんですけど、このくらい足してもらって、この中でブロッコリー茹でていくので一度沸かします。ブロッコリーですが小房に分けてさっと洗います。
きも綺麗だったら使ってください。こんな感じで、今日鶏肉を焼き付けるようには焼いてないので、鶏肉から少し水分が出てきている状態。止まってる？はい、じゃあ、ブロッコリーも汚れは下に落ちるので引き上げるようにしてざるに移します。じゃあブロッコリー今から入れるんですけど、そのぐらいのタイミングでオーブンを予熱しておきます。で今日でこのオーブン250度までいけるので250度で予熱します。もし230までとかだったら230まででも大丈夫です。でオーブン持ってない230にしちゃった、ごめん。でオーブン持ってない方はトースターでもできますし、小さめに作ってトースターに入るサイズの容器で作ってトースターで表面を焼くか、もしくは魚焼きグリルでも表面だけ焼けば、今日は中身はあったかいので表面だけ焼ければ OK なので、トースターか魚焼きグリルでも代用できます。でパスタが煮上がる3分前ぐらいにブロッコリーを入れて一緒に火を通していきます。ブロッコリー入れると温度が下がるので、また強火にしてでポコポコいうくらいの、温度をキープしてください。でこれインゲンとか、だったらこっちで一緒に火を通しちゃう方法で大丈夫で、ほうれん草とかアクの強い野菜はこういうふうに一緒に茹でるとアクが回ってしまうので、別茹でするか別で炒めるかにしてください。で例えばきのことかここで入れたいなと思ったら鶏肉と一緒に炒めるっていう感じでいいと思います。鶏肉の方は表面が白っぽくなってちょうど入ったぐらいが柔らかくて美味しいので、心配でしたら少し大きめのものを選んで1個食べてみるか割ってみるといいですね。これ割ってみましょうか。ちゃんと中まで火が入ってるのでこれですね。 OK です。じゃあこれでストップしておきます。今からホワイトソースとこの具材合わせていくんですけども、ここが旨味がもうぎっしり旨味が詰まってないとやっぱりホワイトソースに負けちゃってなんかこうふわっとした味になっちゃうので、この時点でしっかり一応しっかりめに使用したんですけども、この時点で味を見ておいてください。ちょっと濃いなって思うくらい強めの旨味があった方が美味しいです。ちょっと足しておきます。少し足しておきます。で、胡椒。パスタ時間来たのでパスタをざるにあげます。そしたらしっかり水分を切って茹でた鍋に戻します。そしてそこに先ほど炒めた玉ねぎと鶏肉を入れてしまいます。汁も鶏肉から出てる汁もここで一緒にします。一旦この具材だけの状態でよく混ぜ合わせて、ここにホワイトソースを入れていきます。今日は、この前、動画で作ったものと同じ1リットルの分量です。このホワイトソースの3分の1をこの具材と混ぜておきます。でグラタンって具材があってホワイトソースがあってチーズっていう感じのイメージなんですけど、具材の方にも少しホワイトソースが混ざることでよりクリーミーな一体感のある仕上がりになるので、3分の1の量をまず最初にグラタンの具材に混ぜて、残りをその上からかけるっていうスタイルにしたいと思います。はい、じゃあ3分の1の量をこれ1リットル、はい、入れて、グルタンで使う場合は1対1対12ぐらいの割合で作った方が使いやすいかもしれないです。はい、でもグラタンは熱い状態で食べるのでこのくらい硬くても
いいかなと思うので今日はこのまま使ってしまいます。3分の1くらい入れたら、じゃあホワイトソース3分の1の量と混ぜた具材をグラタン皿に移していきます。よいしょ。これちょっと深さがあるグラタン皿なので本当は浅めの方が美味しいと思います。クリームが浅い方がいろんなとこに行き渡るので。でここにちょっとアクセントでベーコン入れたりとかしてもいいですし、本当にきのこだったり他の野菜、いろんな野菜何でも合うので、上からホワイトソースかけます。で今日ちょっと固めのホワイトソースなのでしっかり混ぜて広がりやすくしておきます。本当はもう少し緩い1対1対12とか1対1対13ぐらいの硬さの方が軽く仕上がるのでおすすめなんですけど、このホワイトソースの硬さも気分によって調整するといいと思います。軽く仕上げたいなっていう人は少し緩めに仕上げてちょっともう寒くなってきてほっくりした感じというかちょっとクリーミーな感じを楽しみたいなっていう人は濃くてもいいのかなと思います。ではここにチーズをかけます。はい、チーズの量はお好きなだけたっぷりかけます。はい、じゃあこれをオーブンで焼きます。グラタン皿ちょっと高さがあるので下で焼こうと思うんですけど、もし薄めで中段とか上段とか入るんであれば、今回のグラタンはもう中身は熱いですし上の段だけ焼ければチーズの面が焼けて焼き色がつけば OK なので、中段でいけたんで中段でいきます。はい、これで、15分ぐらいでいけると思うので焼き色がつくまで焼きます。はい、分数は多分皆さん違うと思うので、はい、15分経ったのでちょっと様子を見てみます。はい、薄くつき始めてきてますけど、これはチーズの種類によっても結構焼き色って変わってくるので、すごく早く焼き色がきれいにつくチーズもあればなんていうかすごく焼き色が焼いてもつかないみたいなチーズもあるのでいろいろ試してみるといいと思います。ちょっと、向きをちょっと変えてさらに焼いていきたいと思います。焼き色がつくまでなので、様子を見ながらちょっと5分ぐらい足しておきますね。はい、では、あれから、ちょっと様子を見ながら、合計で、25分入りました。はい。はい、こんな感じで今ちょっと出して。はい、でもし今日もちろんこれ全部食べるわけじゃなくて、我が家では、多めに作っておいて残ったものを、保存しておいて違う日に食べたりとかランチで食べたりするっていう風にするんですけど、っていう意味でちょっと多めに作ったんですけど、もちろん、この量で作って半分だけ焼いて半分冷凍しとくとかそういうやり方でもいいし、半分の量で作って食べきっちゃうっていうのもどんな食べ方でもいいんですけど、保存したい場合はすぐレンチンで食べたい人は忙しくてもうチンして食べたいっていう人は焼くところまでやってからそれで冷まして冷凍庫にしまっておく。でもしちょっと余裕があるっていう人はチーズまでかけちゃってそれを、冷凍しておいて、でちょっとオーブンで長めに30分から45分ぐらいかかるかもしれないですけど、大きさによってチーズその冷凍のままオーブンに入れてで、解凍しながら焼きながら色もつけていくっていう風にする方法がそれとあとオーブン持ってないっていう人
は、チーズかけない状態で冷凍庫に入れておいて、レンジでまず温める。でレンジで中が温かい状態になったらチーズをのせてトースターとか魚焼きグリルで焼く、チーズを焼くっていう方法があります。今日はマカロニグラタンを作りました。分量は概要欄に貼ってあるので、ぜひいろんな具材で、作ってみてください。さようなら。